気がつく気がつかないで人生が分かれる。若いうちにこれだけはやっておいた方がいいっていうことってありますか？いろんなところへ旅行することね。旅行していろんなことを学ぶ。ただね、人間ってね、気がつく人と気がつかない人と分かれるんですよ。いろんな物事に気がつく人、そういう人はね、どんどん飲みますし、どんどん出世するし、もうね、気がつく気がつかないで人生が分かれる。人間にはね、いろんなチャンスがね、必ず舞い降りてきてます。それを掴むか掴まないか。どういう人が気がつかないかっていうと、人生の目的を持ってない人、人生に目標のない人、あと使命感の持ってない人、そういう人たちが来たチャンスだって気がつかないで見過ごしてしまう。チャンスに気づく力をつけるっていうのが大事っていうことですか？とにかくスポーツもいろいろやってみることもいいし、いろんなところ旅行していろんな人と触れることもいいし、